覚えてないぐらい喋ってないんだよ、だから。はい。マイコに注意された。はい。それで、うん、なんだろう、なんだこの子はね、よく注意するんですよ。そうなんです、誰でも注意しちゃいますからね。翔太君、その時ヒゲ生えてた？生えてませんよ、僕ヒゲなんてないですから。いや、今も青く出ちゃってる。お前伸ばしてんだろ。伸ばしてないですよ、だって人魚姫やるんですよ。あ、そっか、そうそう、ファンの方に怒られて、あ、普通にヒゲ。いや、それよりも、ラジオだからってね。ね、それよりも小峠さんがなんで今週も仮装してんのかがよくわかんない。いいえ、仮装じゃねえよ別に。青いピッコロさんやってなんで。前回と同じあれだよ、カヤカワジャン着てるだけだよこんな。あ、じゃあ前回はコスプレじゃなかったんだ。コスプレじゃなかったってことですね。いや違う、あれはあれでコスプレだ。あの日来てたから、だからその何やったっけ俺のコスプレ。もうわかんない。ピッコロ大魔王だ。ピッコロ大魔王って言ったらピッコロ大魔王で、今日は違うっつだけでコスプレしてないんだから。あ、そうですか。今日は、すいませんでした。で